私は変われた。どん底の日々から抜け出して、今やっと明るい場所に立てている。これから新しい私の次のステージが始まる。おい、確認事項だ。え？お前は俺の奴隷だ。俺に絶対服従しろ。の言いなりなんてならない。お前は俺の言いなりになる。他に選択肢なんかねえんだよ。以上。くそ、悪魔め。地獄耳。ゆうちゃん、おはよう。押してスタートボタン。え、また疑似彼氏になってくれるの？いや、疑似恋愛はもうおしまい。そうだよね。ここからゆうちゃんと僕の新しい関係が始まる。だからスタートボタン。押して。本当の恋愛教えてあげる。また後で。何された？何？何なの？今の傷に次ぐ傷は。やばいです。私赤羽優、すっとんきょうな現実についていけてないようなので、ここで一旦止めて、ここに至る経緯を整理させてもらってもいいでしょうか。赤羽ってさ、地味でネクロのブース、地味で暗くてどん底にいた私は変わろうと決意して寮のある学校へ転校してきた。今日からこの寮に入る赤羽優だけど。俺はここの副寮長の黒崎春人だ。あいつがとんでもない悪魔だとは知らなくて。さっさと取れ。どうしよう、殺される。あ、いち髪を切ってしまったばかりに。何したかって聞いてんだよ。すいませんでした。その罰としてとんでもないことを命令されたのだった。俺に絶対服従しろ。恋愛経験ゼロの私の初めてのキスも奪われたり、命令はバージョンアップしていくし、とんでもない目にあってばかりで、もう最悪。探せ。雑なんだよ。調子乗ってんじゃねえよ。何すんのよ。小学生か。でも神様は意地悪じゃなかった。悪魔に取り憑かれた私のもとに天使が舞い降りてきたのだ。晴海寮の寮長の白川匠です。国民的彼氏こと白王子の笑顔は、悪魔に傷つけられた私のすさみかけた心にキラキラとときめきを与えてくれた。ついてた。僕が疑似彼氏になるのはどう？押して。
スタートボタン。お、行こう彼女。それどころか恋愛スキル不足の私に同情して疑似彼氏として恋愛を学ばせてくれたのだ。もうそれはそれは夢みたいな時間で。大丈夫、可愛いは正義だから。やばい、無理、死ぬ。友達ができたのもきっとそのおかげで。はい。おい、帰るぞ。悪魔も意外といいやつかもと思う瞬間もあったりなかったり。学園の黒王子と白王子と呼ばれる二人に振り回されているうちに、私はいつの間にか変われていた。僕の言いなりになってない？こいつは俺の奴隷だ。俺の言うことしか聞かねえぞ。それはどうかな。そうだよな。そうなの？二人が私ごときを相手にしてくれてるのは気まぐれだって分かってる。でももっと二人を知りたい。というのが今までの経緯なんだけど、ダメだ、さっぱり分かんない。神様、教えてください。さっきのキスに次ぐキスは何だったのでしょうか。上書きしといたから。あ、お前頭おかしいのか。だって言ったじゃん、本気で勝負しようって。本気になっちゃったんだよね、ゆうちゃんに。あいつは俺のもんだ。じゃあ勝負しようよ。僕完全にスイッチ入ったから、手抜くつもりないんで、よろしく。ふざけんな。ねえねえ、どっち派？私は白王子だよね。わかる、かっこいいよね。やっぱ黒王子でしょ。わかる、かっこいい。私どっちも。いや、ずるい、それはずるい、ずるい、それはずるいから。どっちもかっこいい。どうしたの？はい、来たぜ。朝から元気だな。おい、せきつけ。おい、みんな、元気じゃん。元気つけ。よし、ホームルーム始めるぞ。まずは期末テストの日程が決まった。ちょっとやめて。中庭の草むしりやっとけ。今日中だ。分かったから話してね。誰にでも尻尾振ってんじゃねえよ。え、どうした赤羽？ひょとか聞こえたぞ。全然お構いなく。そうか。で、何？今の。何なの？もう、なんかあったの？そんなに現実逃避したくなるなんて。何かっていうか。あ、白川くんと何かあったんだ。違う。あ、白川くん。ゆうちゃん借りていい？
どうぞどうぞ。行こう。あ、はい。食べないの？はい。全然大丈夫。自分で。早く。いいね、こういう普通な感じ。普通？ん？あの私のスキル不足が原因だと思うんですけど、いろいろどう受け止めていいかわからないというか。え？あ、今朝のああ、そっか、ちゃんと言ってなかったね。僕、ゆうちゃんのこと好きだよ。ゲームじゃなくてリアルで。面白いな、ゆうちゃんは。白川くんこそ、冗談が。本気だよ。やばい。大丈夫？最近調子乗ってない。白川くんは国民的彼氏なんだから。独り占めとかありえないし。生意気だよね。僕、ゆうちゃんのこと好きだよ。まさか本当に？おい、下駄箱の片付けは？ここ終わったらやりますか。風呂掃除やり直し。え？また？お前雑なんだよ。そっちが細かすぎるんじゃ。あ？分かったよ。あのあ？ああいうこと、もうやめてくれる？ああいうことしたじゃん、いろいろ。お前、まだ自分の立場が分かってないみたいだな。は？もっと屈辱的なこと命令してやろうか？今ここで。ちょっとなんだかんだ言って黒崎くんにもいじられてるし。黒王子も白王子も独り占めじゃん。もう何なの今日は。こんばんは。赤羽さん、お風呂入った？ううん、まだ。あ、なんかね、女子のお風呂壊れちゃったんだって。え？だから今日は男子のお風呂使うようにって。8時までだから急いだ方がいいよ。ありがとう、教えてくれて。全然じゃあおやすみ。おやすみ。そうだよ。本当
子に裸見られればいいんだよ。いい君。ラッキー、誰もいない。血のセリフだ。私出るから見ないでよね。クロいるよね。必死だな。だって先行くね。ちょっとわざと白川君お風呂に入れようとしたでしょ。さあな。信じられない。私行く。
で？誰？見たくもないもん見せられてこっちが迷惑だ。はあ？あ？見ないで。すっぴん。地味受けるとか思ってるんでしょ？は？どんな顔だろうが。お前はお前だろうが。とっとと飲め。うん。いい加減にしろ、バカ犬。私お姫様抱っこなんかされたことないよ。罰ゲームのつもりだったのに。ああ、ずるすぎ。ありえない。おい、どういうことだ。まだのぼせてるのかな。どんな顔だろうが、お前はお前だろうが。私もしかしてドキドキしてる？あいつに？頭冷やそう。なんであいつがこんな優しい音。いいよな、黒崎くんのピアノ。びっくりした。いや、さっきからいましたけど。気づかなかった。マジかよ。この音優しすぎてあいつのキャラに合わないんだけど。ばっ、黒崎くんは優しいんだって。いや、それは黒崎信者のフィルターかかってるからでしょ。そんなことねえよ。それに黒崎くんのピアノには意味があるし。どんな？黒崎くんがピアノを弾くときは伝えられない思いがあるから。Thank you.
そう思って聞くとしみるだろう。あのさ、ん？なんで梶君はそんな黒崎君のファンなの？いや、俺さ、中学の時いじめられてたんだよね。でも黒崎君が味方になってくれた。そうだったんだ。言うなよな、俺の黒歴史なんだから。うん、言ったら罰金だぞ。明日寮へ遊びに行ってもいい？これでいいかな。うん、よし、お願いします。はいはい。あら、赤羽さんのお友達。はい、同じクラスなんです。そう、ゆっくりしてってね。ありがとうございます。赤羽さんお掃除が好きでね、こういつも手伝ってくれてとっても助かってるんですよ。食堂の雑巾掛けと風呂掃除やり直しだ。黒くまめ。え、そうなの？うん、うん、ああ、でも今日お手伝いいから、お友達と楽しんでちょうだいね。はい、はい、行こう。いいなあ、寮って。なんか楽しそう。うん、私は実家の方が良かったけど。お茶入れてよ。ありがとう。はい、お父さんたち海外赴任してんだっけ？あ、うん、上海に。そっか、だから寮のあるうちの高校に来たんだもんね。あれ言うの？借りたから洗って返そうかなって思って。もしかして白川くんに？え、ああ、気になってたんだよね、白川くんと何かあったのかなって。実はメイコに相談したいことがあって。なになに？ボールがお前たちを待ってるぜ。バカ。じゃあ話はまた後でゆっくりね。うん。集中集中。絶対次は負けねえからな。頑張るメイコ。お前先に負けただろ。他の男子相手になんない。メイコ最強。あ、黒崎くん、バスケやらない？早っ。終了。寝たいし。メイコ大丈夫？ハルミ寮の面目がたまらん。女子相手なのにひどいよ。悔しいけど嬉しい。え？めっちゃ熱い。見たことない見たことない。僕も参戦していい？マジで？
いや、もちろんもちろん。クロ、勝負しようよ。10点選手でいいよね。ああ、かけよっか。いいな。何かける？あれは？いいね。もしかして、ん？好きなの？黒崎君のこと。え？久しぶりに見たよ。黒のちょっと必死な感じ。そっちこそ。あのさ、黒。あ？昨日ゆうちゃんと何かあったよね。別に。ムカつく。は。誰にもバレてなかったのに。いつから好きなの？去年の夏。そんな前から？プールの授業中足がつっちゃって溺れそうになった時助けてくれたんだ黒崎くんが。それまで苦手だと思ってたのに目で追うようになって。そうなんだ。どんどん気持ち止めらんなくなっちゃって結果付き合ってた彼氏と別れちゃったんだ。え？バカでしょ。黒崎くんの視界に1ミリも入れてないのに。メイコ、応援するね。ありがとう。ユウ、うん、はさっきの話って白川君のこと？いい加減にしろ、バカ犬。ああ、告白されたとか？いやでも。されたんだ、すごいじゃん。やっぱ黒は強いな。でも僕引かないから、ゆうちゃん。かけようって言い出したのはお前だろ。ごめん、でもやっぱ引けないや。
お前今超黒いぞ。黒に言われたくないな。いいよね男同士って。うん、メイコあいつのこと。すっごい雨、半端ねえな。今がピークっぽい。お茶でも入れよっか。近いね。落ちたかも。やめてよ、本当に本当に良くない。よっしゃ、無理無理無理、本当無理。黒崎くんね、寄るな。かける、寄らねえな。いや大丈夫、大丈夫。足川さん、家どこだっけ？晴海坂の先。結構近いね。うん、割と。坂のとこにさ、ケーキの美味しいカフェあるの知ってる？絶対面白いね。え、知らない。おお。停電？え、ちょ待って、これめっちゃ近いんじゃん。黒崎君、絶対近いでしょ。ごめん。これ絶対。絶対近いよ。足川さん、俺が守るから。大丈夫。絶対近いでしょ。かける。待って、置いてくる、置いてくる。おい。ゆうちゃん、僕懐中電灯取ってくるから待ってて。うん、すぐ戻ってくるから。うん、あ、じゃあ私も行く。あ、ありがとう。シリガル女。え、今の見てた。バカ犬は黙ってろ。え、誰のものか忘れらんねえようにしてやるよ。え、お前声でかいぞ。みんな大丈夫？ちょ、やめ、みんな戻ってくる。俺は困らねえよ。ゆうちゃん平気？あ、うん。ビビってねえし、全然泣いてねえから。うわ、もう一回なってほしいわ。いや、怖かったわ。ほんとダメ男だね。ごめんね、一人にしちゃって。あ、ううん、大丈夫。私変だ、あいつにドキドキしちゃってるなんて。
体中に毒が回ってるみたい。黒崎くんのこと話せてすっきりした。ありがとう。バカでしょ、黒崎くんの視界に1ミリも入れてないのに。あんなことされておかしくなってただけだ。最低だ私。メイコのこと応援しよう。遊園地じゃーん。ただし有効期限明日まで。マジかよ、俺明日に限って無理。私もだ。あ、お前らは。私はメイコが行くんだったら行きたい。カジと3人も。いや、あと2枚あるから。あ、黒崎くんは。え誘ってもいいかな。何照れてんの、気持ち悪い。いやいやいや、ずうずうしいかなって思ってさ。お前シェになるポイントおかしいだろ。いやだって初めてなんだよね、こういうの。あ、黒崎か。明日なんだけど暇だったり。要件を先に言え。はい、あの遊園地行かない、白川くんも行くって誘っとくか。久しぶりだな遊園地。そうなんだ、黒崎くんと一緒に行ったりしねえ。ごめんごめん。あ、座ろ座ろ。うん、ほら。メイコ、奥行って。あ、ねえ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 、この遊園地には伝説があるんだって。何？え、怖いやつ？ちょ待って。観覧車の頂上でキスしたカップルは結ばれる。笑える。昭和の都市伝説かよ。そもそもおかしくね。だってさ、キスしてる時点でもう結ばれてるじゃんな。やっやっせーら、はい、ピース。よいしょー、テンション上がってきた。やばくね、ここ何これ。どれ乗りたい。あれあれ、黄色。いや、まだまだ あっちだ、あっちだ。あれ、うん、ダメ、絶対。ああ。ちゃんと写真撮ってね。うん、分かった。頼むよ。分かったよ。見とけよ、俺の華麗な乗りこなし。じゃあ、カジ先にね。嘘でしょ。バイバーイ。待って待って、それはない。ね、あー、ね、待って。誰ね、もう。だって動いてんだもん。俺は動いてないじゃん、アトラクションが動いて。冷えちゃった？あ、手袋忘れちゃって。白川くんに優しくされるとキュンとする。うん、次何乗ろっか。どうしよっか。ねえ、
誘ってみたら。え、黒崎くんとなんか乗ってきなよ。無理無理、ほら観覧車とか、さっき梶くんが言ってた伝説もあるし。無理無理。でも二人でなんか乗んなきゃもったいないよ、せっかく来たのに。そうだね、頑張る。うん。カジ、なんか飲み物買いに行こう。いや俺まだ残ってるもん。行こう。ああ、うん。じゃあ行ってくるね黒崎くん。なんか飲みたいのある？あ、なんか買ってくるか。わかった。あとでね。メイコ、頑張って。黒崎くん。一緒に乗らない？別にいいけど。やったね。うん。え？何？もしかして芦川さんって黒崎くんのこと？俺も女だったら黒崎くんと。いやけど男だから憧れるんだよな。気持ちいい。空気いいね。うん、来てよかった。靴ずれ？うん、この靴まだ新しいから。座って。え？あ、大丈夫だから。じっとして。ありがとう。あ、すごい楽かも。よかった。ゆうちゃん、ずっと待つつもりだったけど、もう限界。僕を見て。僕だけよ。嬉しいのに、幸せなはずなのに。黒たちもカジもいないね。うん。ここで待っててよ。僕なんか飲み物買ってくる。ああ、私が。大丈夫。いて。ありがとう。
彦は？うるせえ。え？ちょっとどこ行くの？ねえ、ちょっと痛いんだけど。黙れ。は？もう何なのよ！母さん、クロは？はぐれちゃって。いた。もう迷子のお知らせしてもらおうかと思ってたよ。食いってきていい？いちいち確認しないでよ。あ、白川君大丈夫？うん、大丈夫。OK。一緒だったんだ、二人。違う、迷ってたらそこで会って。そうなんだ。私、なんであの時拒めなかったんだろう。まだだ。体中に毒が回ってるみたい。この気持ちって。ねえ、何やってんの？さっきから。ああ、顔赤いけど。暑い。今日超寒いけどな。体、うん、何？カジ君。ん？どうした？私、淫乱なのかも。淫乱？って、何？クロ。うん。もし、ゆうちゃんとクロが付き合ったら
僕黒とはもう無理かも。失礼します。これで終わりにする。え、絶対服従の期限は終了だ。以上。でもなんで急に。決まってんだろ。お前に飽きたからだ。そっか、助かる。
嬉しいはずなのに。あ、黒崎くん。買ってるから。おはよう。お。今聞いたか。黒崎くんがおって挨拶してくれたよ。よかったじゃん。いいことだよ。やばいやつだな。泣いてる？え？マジ？マジ？と。こうなるわけだ。みんなここまでは分かったか？よし。よし。じゃあ練習問題を解いてもらう。プリントを後ろに回して。時間は10分間だ。終わったら隣の席と交換してお互いに採点してもらう。別にペナルティーはないからズルするんじゃないぞ。よし、回ったか。じゃあ始め。ゆうちゃん、ゆうちゃん、どうしたの？元気なさすぎだけど。全然、超元気だよ。クロと何かあった？あ、そうそう、私解放されたんだ。え？絶対服従終了だって。まだ期限残ってるの？うん、やっと自由になれる。
ゆう、何話って。メイコ。ん？ごめん。私好きだ。え？黒崎くんのこと。いつから？わかんないけど、ちゃんと気づいたのは昨日。メイコの好きな人なんだから好きになっちゃいけないって思ったのに、なんかこの変になる感じの気持ちどうにもならなくて。これって好きってことなんだろうなって。メイコのこと大好きなのに、私本当にごめん。何謝ってんの？え？正直、同じ人好きになるなんていい気持ちしないっていうかムカつく。ライバルなんて一人も欲しくないし、優に譲るなんて綺麗事も言わないけど、それとうちらの友情とは関係ないじゃん。え？だって友達なんだから。よかった。え？私もうメイコとはダメなんじゃないかって不安で不安で。バカ。友達なんだね私たち。何今さら。だって泣くとメイク落ちるよ。いいそんなの。勝負しようぜ。何かける？決まってんだろ。了解。行くぞ。ああ、なんでゆうちゃんのこと解放したんだよ。僕に牽制されたから。そんなんじゃねえ。
僕に譲ろうとして引いたんだよね、いつもみたいに。は？親友のために好きな子のこと諦めるってかっこいいよな。てめえ何言ってんだよ。初恋だった幼稚園のマリコ先生、幼馴染の鈴、僕ん家の犬も、僕が好きになる相手はいつも黒を好きになるんだ。でも黒は僕に譲ってくれる。でも相手は僕の方なんか見てくれないから、僕には敗北感しか残らなかった。ライバルとも思われてないなんてムカつくんだよ。だから今度は黒が好きな相手を奪ってやろうってゆうちゃんに近づいた。いつの間にか本気になっちゃったけど、今回は黒も引かないで本気出してくれて、やっと同じとこに立てたと思ってたよ。なのにまたカッコつけんのかよ。つまんねえこと言ってんじゃねえ。真剣勝負だ、匠。負けてもやっぱ引かないとか通用しねえぞ。分かった。絶対負けないし。こっちのセリフだ。ラストボールにしよう。次取った方が勝ちだ。ああ。ちょっといい？うん。私も話したいことが。あの、白川君は私にはもったいない人で。そういう綺麗事僕嫌いだから。ごめん。私好きな人が。さっき黒と本音でぶつかった。ずっと僕たちの間にあった透明な壁、初めて破れた気がする。
ありがとう。え？ゆうちゃんのおかげだよ。私は全然何も。押して。リセットボタン。押したら、僕はもう君のことなんか好きじゃなくなるから。バイバイ。僕の負けだ。やっぱり黒は僕のヒーローだよ。俺は誰にも負ける気はしないけど、ガキの頃から勝てない奴が一人だけいる。決まってんだろ。そんなこと言わせんじゃねえよ。クロが勝手に言ったんだろ。うっせえよ。
崎くん知らない。そう、あ、さっきそこ歩いてたけど。どこ行くって？いや、わかんないけど。あー、もう信じらんない。わ、もしもし、晴海坂公園へ来い。え？5分だけ待ってやれ。ユウ、どうしたの？メイコ、私行ってくる。言葉と顔が合ってませんけど。うるさい。3分遅刻だ。もう絶対服従はおしまいだって言ったじゃん。前言撤回。え？絶対服従の期限終了から無期限に変更する。赤羽優。はい。お前は俺のもんだ。いや、俺の女だ。返事は？やだよ。私、黒崎くんの言いなりになんてならない。でも、好きです。うっせ、見るんじゃねえ。あー、もしかして照れてる？あ？てめえ、調子に乗ってんじゃねえぞ。
キスするぞ。いいよ。バカか。大好き。もうすぐ門限だ。もうちょっとか、下ろして。ダメだ。下ろして。下ろしてください。下ろしてください。いい。よし。あ、帰るぞ。やめろ。なんでお前が先に行くんだよ。ついてこい。お前は俺の奴隷だからな。勘違いするなよ。こっちのセリフだよ。